ちは、しょうこです。ザッキーです。お久しぶりです。お久しぶりです。本当にめっちゃ久々や。1ヶ月かな。1ヶ月空いた。コレクターズパックも出ちゃったしね。出とった。じゃあ俺の今回の彼岸ファントムライツ、いや最近ノリ乗ってるスピードロイド彼岸ファントムライツの相手をしてくれるのはスピードロイドつけるの嫌っつってたのにスピードロイド彼岸ファントムライツやり合ってくれるのはさあどのデッキだ。俺のお邪魔デッキでお相手しよう。おしゃお邪魔キングがあっさとしてくれるわ。何梅のダイスロール見えなかった。もう一回ダイスロール2 5先行もらおう。よろしい。でさあ10円だ。もうなかなかいいんじゃないか。なかなかいいんじゃないか。先行でこいつは強いな。魔開発原石デスガイドを通常とかお制限トップが強いぞ。5月とこのカードが召喚に成功した時デッキ手札からレベル3悪魔を効果無効にして特殊召喚。いいよ。彼岸の秋スカラマリオンを効果無効で特殊召喚。強いぞ。トップも制限とか強いぞ。カットしてもらおう。何するか分かる。いいよ。あいつを立てるから。待て3枚だけ下に落としておこう。何それ。じゃあレベル3に耐えてオーバーレイズ彼岸のトレードダンテ守備表示おい、守備か。エクシール証言。じゃあダンテの効果を発動。いいよ。材質取ってデッキトップを3枚墓地に送る。その枚数分3枚っていうか1から3枚、その枚数分攻撃力を500アップさせる。1枚2枚3枚。闇の誘惑好きかお前。闇の誘惑好きか。カードをセット。エンド時墓地に落ちたスカラマリオンの効果発動。いいよ。デッキからレベル3悪魔をハンドに加えるのはな、彼岸の秋ファーファレルをハンドに加える。ファーファレル。環境がガン積みだという噂の。強いからね。強いな。なんだよ、後ろが言って。スケール全部落ちるじゃねえかよ。エンド。ドロッ。さあ来い、お邪魔。見せてみよう。こいつを引いたか。モンスター裏側守備表示でセット。ターンエンドにしといてやろう。してやろう。なんだと、ドローぶっ殺してやる。まあ動けないんですけどね。じゃあダンテの攻撃表示に。ダンテ怒ったぞ。だって怒ったか。ダンテの効果発動。仕事しろよダンテ。ダンテなんとも言えない。攻撃力は2500。強いぞ。レイズどうすかな。バトルダンテで攻撃。戦闘で破壊されたお邪魔ブルーの効果。なんだデッキからお邪魔カードを2枚手札に加える。2枚広がろう。通してやるよそんな。2種類か。2枚だな。同じカードでもいい。つえブルーノ俺が手札に加えるのはお邪魔カントリー、そしてお邪魔マジック。なんだそいつらそのカード。フィールド魔法と通常魔法だ。いや見りゃ分かる。よしメイン2攻撃したダンテは守備表示になる。ビビってんのか。怖いなビビってんのが。じゃあそうやなって感じやな。終了。プレザンドロー。手札が多い。こんなにいらない。多いな。お邪魔カントリーを発動。よかろう。お邪魔カントリー効果。手札からお邪魔と名の付いたカードを捨てて墓地に存在するお邪魔モンスター1体を特殊召喚する。よかろう。手札から捨てるのは先ほど加えたお邪魔マジック。おじゃマジ捨てて墓地のお邪魔ブルーを特殊召喚。ブルーのまたか。で、お邪魔カントリーはお邪魔モンスターが自分フィールドにいる場合、全てのフィールドのモンスターの攻守を入れ替える。オッケー。じゃあ守備が1000になった。ザコメ。まあ俺も攻撃力は1000なんだがな。同じじゃねえか。で、手札のコストで捨てられたお邪魔マジックの効果。このカードが手札フィールドから墓地に送られた場合、お邪魔イエロー、ブラック、グリーンの3枚を手札に加える。手札がどんどん増えていくな。ただし、その3枚がちゃんとデッキにいないと発動できない。厳しい。厳しい。2枚でもいいなら超強かった。もう懐かしみの顔が。で、手札から沼地のワシン王の効果を発動。よくあろう。手札から墓地に捨てることでデッキから融合サーチ。融合よかろう。デッキの一番下だった。
もう一回カット頼む。もう大丈夫なはず。で、そのまま手札から融合を発動。よかろう。先ほど加えたイエロー、ブラック、グリーンの3枚で融合。何？融合召喚だと。融合召喚現れろお邪魔キング。お邪魔キング。どうしようかな。キング超悩むね。ちなみにキングはフィールドに存在する限り相手のモンスターゾーン3つを使用不能にする。 3つ。ダメ。トラップ発動、ファントムホックブレード。効果はお前を対象で発動。そのモンスターは攻撃できず効果は使えなくなる。あと攻撃対象にならない。デモンズチェーンの攻撃対象にならないみたいな。 OK、フィーバーしてるだけやな。そう。ただイエーイってこう。くそ邪魔め。しょうがない、いいよ、エンドで。エンド。じゃあ俺のターンドロー。飛んでいったぞ。じゃあファントムナイツラギットグローブを召喚。いいよ。で自分フィールドにファントムナイツがいる。ファントムナイツサイレントブースは特殊召喚できる。いいよ。いいか、みたいなモンスターでオーバーレイ。戦場に倒れし騎士たちの魂を今こそ蘇り、闇を切り裂く光となれ。エクシズ召喚ランク3ファントムナイツブレイクソードだ。ユート逃げたー。ユート笑顔。笑顔。顔が見えないキャラたちを使っているかな。みんなに笑顔。なんもないから。なんもないな。そして素材になったファントムナイツラギットグローブの効果。エクシーズ召喚、闇属性エクシーズの素材になった時攻撃力を1000アップ、単1で。いいよ、強い。じゃあブレイクソードの効果を発動。素材1つ最大。自分のフィールドのカードと相手フィールドのカードを1枚選択して破壊する。 OK。 OK。じゃあファントムフォックブレードとカントリー破壊。本当に破壊いいよ。そのしょうがない。家たち村を村が村ぶっ壊すの。やば。そして侵略者や。攻撃力がゼロのままゼロになった。ゼロになった。やばい。そしてこいつは3000。強い。ダメージ処理後なんて攻撃やっ力。べやっべ、ちょっと待って。ファントムナイツブレイクソードでお邪魔キングを攻撃。よー、3000ダメ3000いってえな。いたかろう。ー。ういじゃあダンテでブルーを攻撃。ー。なんぼや。1000。1000ダメ食らった。神戦だ。戦闘で破壊されたブルーの効果。よかろデッキから再び村を召喚。う。村召喚じゃねえよ。村村サーチ。村サーチ。よかろ村を見つけたよ。見つけてブルー。う。ブルーオッケー。はい、カット。うい。うい。で終わりか。うん。じゃあ攻撃したダンテはメイン2バトルフェーズ終了後守備表示になる。もったいないけど手札の彼岸を捨てる。そしてダンテの上にランクアップ永遠の副長ベアノリーチェを副使召喚。いいよ。パーパレル落ちた時の効果でブレイクソード除外したりしない。しません。でカード1枚にするで終了。俺のターンドロー。ちなみに3000だ。カントリー発動。 OK。再び村を建築。またかよ。マインクラフトか。やべえ。お邪魔クラフトか。こんな簡単に作れねえよ。1枚でやば。カントリーの効果。よかろう。手札のブラックを捨ててブラッ墓地から再び蘇るお邪魔キング。何さあまたことごとく。キングは何度でも蘇るさ。そして俺のフィールドが3枚使用不能になった。シクシャそして攻撃力と守備力は反転。1000、攻撃力は守備力が2500になる。 OK。後ろが怖い。じゃあこのままバトル。よかろう。来いよ。3000のキングでブレイクソード攻撃。 3000、2000ポイントのダメージを受けよう。よーし、大ダメージじゃ。くそー。ブレイクソードの効果発動したいところだが枠がない。本当はファントムナイツを2体選択してレベル4にして2体特殊っていうのがあるんだけど枠がねえんだ。だから無理なんだ。裏側を見てもそれは意味ないぞ。ちくしょう。ふざけやがって王様よ。さあどうするよ。ならば召喚権を使っていないからな。ここでちょっと面白いことをしようじゃないか。もう見せてくれるのか。俺は手札のスケール1のゴムゴム布団をセッティング。スケールだとよかろう。そして手札からプリン体の通常召喚。なんだそいつは。プリンだとよかろう。なんだそしてこのままターンエンド。ターンエンドでいいのか。プリン体の効果を発動。
どうし自分のエンドフェーズ時、自分のペンデュラムゾーンのカード1枚を対象として発動できる。そのカードを破壊することでこのカードのコントローラーを相手に移すことができる。何振れるのがプリン。そうだ。そしてこのモンスターは融合シンクロエクシーズの素材にできない。自分のスタンパイフェイズ時に発動する。自分は300のダメージを受ける。じゃあもらい受けよう。エンド時にもらうか。効果を発動。ゴムゴムートを破壊することでプリン体を貴様にくれてやる。美味しそうだな。どうだ、うまいんだぞ。しかし悪魔族だ。でエンドだね。そう、これでエンドだ。じゃあ俺のターンドロースタンバイ。プリン体の効果を発動。貴様は300のダメージを受けてもらう。あ、300か。300だ。3000も食らうんじゃないぞ。半端ねえねうわープリン邪魔なんですけどプリン邪魔なんですけど。じゃあとりあえずベアトリーチェの効果発動。いいよ。敵から好きなモンスターを墓地に送る。まあ愚かな埋葬的な感じです。的な。とりあえずダスティーローブを墓地に送ろオーケう。じゃあとりあえず墓地のサイレントブースの効果発動。このカードを墓地から除外してデッキからファントム魔法トラップをハンドに加える。さあ強いカードをハンドに加えるで。ファントムホックブレードをハンドに加える。ー。うわー、効果無効マンや。さっきのやつだ。ここでやっとカット。貴様、キングを破壊する気だな。それじゃないときついんだ。プリンちゃん守備。まあそうだろうな。そしてカードを1枚伏せる。ターン終了。もうあれ見えてるんだって後ろ見えてるんだが。さあ5位。これなんだろう。これ自分のスタンバイに 500？ そう、オッケー。 300。 300か。お邪魔カントリーの効果を発動。よかろう。手札からお邪魔ブラックを捨てることでブラッ墓地のお邪魔ブラックを蘇生。バカみたいなことしてるけど大丈夫か。大丈夫だ。おそしてお邪魔グリーンを通常召喚。おグリーンさん来た。グリーン先生。レベル2、2体のモンスターでオーバーレイン。エクシーズもやるのか。そうだ、なんだと。現れろ。ナンバーズ64、フルダ抜き3体。おおタヌキ出てきた。そう、ナンバーズ使いであった。なんだよ3体の効果発動。かろう。素材を1つ取り除くことで影武者タヌキトークン1体を特殊召喚できる。素材はこっち。トークンが欲しいな。トークンここか。じゃあ上を向くプリボーにしよう。常に上を見上げてるからな。攻撃力は何ぼだ。攻撃力はハテナ。しかしこのトークンを特殊召喚したタイミングでフィールドに存在する一番攻撃力の高いモンスターの数値と同じになる。よかろう。一番高いのはお邪魔キングの3000。なに。予定トークンも3000だ。よかろう。守備は0ね。うそして3体は他の獣族が自分フィールドにいる場合戦闘効果で破壊されない。ん。オッケー。見えてはいるがバトル。バトル。トークンでベアトリーチェを攻撃。トークンでベアトリーチェ。タヌキタックル。よかろう。ベアトリーチェ破壊される。そして永遠の宿女ベアトリーチェが相手によって破壊された時、エクストラ敵から彼岸モンスターを召喚条件無視して特殊召喚する。あらゆる彼岸の巡礼者だ。うわー、なんか武装したぞダンテ。紫色のダンテ。ダンテ武装したぞ。さっきなんかただの服1枚だったのに。そうそうほらイメチェンイメチェン。お前ね、モンスターを倒して装備を手に入れたな。ちょっと寒かったね。ああ、なるほどね。気温がね。さあどうする。彼岸カードあんなに燃えてんのに。さあどうするよ。おい王様とやら。後ろ見えてるからな。王様とやらどうするよ。効果が無効になると枠が外れるだろう。あ、ちなみに彼岸の巡礼者ダンテは相手のカードの効果の対象にならない。そしてこいつが破壊されたら相手の手札と道連れ全部か。1枚だ。強いな。強かろう。それは強い。そして俺は召喚権を使った。使ってしまった。仕方あるまい。見えてる以上動くしかない。お邪魔キングは守備表示に変更。何。ターンエンドだ。俺さんドロー。スタンバイフェイズプリン体の効果で300のダメージを受けてもらう。小賢しい。じゃあ動くから使うぜ。ファントムオックブレードをまたお前に使うぜ。ああ、効果が無効になった。そいつは3000か。3000だ。強くねえっすか。トークンだぞ。じゃあ墓地のファントムナイツダスティローブの効果発動。このカードを墓地から除外してファントムナイツをハンドに加える。なんでもいいの。デッキからファントムナイツって何でもいい。強いな。サイレントブーツ。トラップでもいいのか。いやファントムナイツモンスター。モンスター。うん。カット。魔法トラップはまた別におるんか。魔法トラップはサイレントブーツ。強い。プリン邪魔だな。そのためにあげてるからな。ファントムナイツダスティローブを召喚。いいよ。でフィールドにファントムナイツがいるからサイレントブースを特殊召喚。いいよ。
じゃあ2体のモンスターでオーバーライド。2枚目だ。ファントムナイツブレイクソード。現れたな。そしてブレイクソードの効果を発動。第一つそいで、さあじゃあプリンとプリンだとありがとうよ。貴様あとなんだが、こいつ。キングー。はい、あ、そっちか。おう、プリン返してでフィールドからつけてるやつが離れたから破壊。 OK。しかし3000だ。そこなんですよ。じゃあセットカードセットしてファントムウィング、こいつ紫色のダンテに装備っていうか対象で発動。おお、そいつファントムナイツ以外でも装備できる。何でもできるんだよ。強いぞ。攻撃力500アップしてこのターン破壊耐性が1回つくよ。じゃあそうか、お邪魔がいないから攻撃力が入れ替わっている。3300。ずっとこのターンだけ。あ、このターンだけ。このターン OK。バトル。うわ300食らう。300までいいんやな。うん、300。500や。ああ、トークンが消えた。何個だし武力は1000。 1000だと。ブレイクソード。そうか、バトル続いていたんだったな。仕方あるまい。ファントムレス何体いる？あ、いっぱいいんじゃん。じゃあメイン2フォーカスをいいよ、ファントム魔法トラップをハンドに加えるぜ。いいよ。あ、また来るぞまた来るぞ。きつかろう。きつかろう、こいつは。しんどいぞ。そして何かわからないカードをセット終了。俺のターン取ろう。何かわからないとかほざいてやがるぜ。さあ、なんかなまだわかんねえしな。わかんねさあ来い。え。やるしかないか。やるしかないな。手札からお邪魔ブルーを通常召喚。通常召喚いい通よ。常召喚だ。おういいか。おうそしてバトルだ。よかろう。攻撃力が入れ替わっているな貴様。1000だ。バトル相打ちとあない。いつか。ほら迎え撃て。よっしゃー、ほら。戦闘で破壊されたブルーの効果発動。俺のブレイクソードの効果発動。先にどうぞ。ありがとう。何このくだり。我々はフェアプレーを心がけております。日本人の鏡。さすが。言うと日本人なんのか。いや、そうだろう。さあ、リレーで笑顔。みんなを笑顔にしてくれ。では再びお邪魔ブルーと真っ青だぞ、顔が。笑顔超必殺お邪魔デルタハリケーンを手札に加える。恐ろしいぞ。ダーカットを頼む。じゃあ俺解決するぜ。いいぞ。じゃあ破壊されたファントムナイツブレイクソードの効果発動。墓地のファントムナイツを2体レベル4にして特殊召喚。サイレントブーストナギットグローブ。いいよ。そしてメイン2。しまった、メイン2だ。メイン2だ。メイン2だ。この後バトルができると期待していた。しくじったな。仕方ない。手札からマジックカードトライワイドゾーンを発動。なんだそ自分の墓地に存在するレベル2の通常モンスター3種類を特殊召喚する。れ。よかろ。3種類。そう。これが特殊召喚するのは現れろお邪魔グリーン、お邪魔ブラック、お邪魔イエロー。おー、揃った。来た来た来た。そして手札から超必殺お邪魔デルタハリケーンを発動。なイエロー、ブラック、グリーンの3枚がいるとき相手フィールドのカードを全て破壊する。エクシズリボンだけ効果使う。発動 OK。 チェーンで発動。これもまあこれはもうどうでもいい。発動。どうでもい自分の墓地のエクシズモンスターを1体特殊召喚する。そしてこのカードをオーバーレイユニットにする。なんで。そして解決。なるほど。相手フィールドのカードを全て破壊してもらう。そして2体のダンテの効果がチェンにダンテが2人。まず黒いダンテ、自分の墓地の悲願をハンドに戻すぜ。いいよ。貴様まさかパーマルをハンドだと思ったぞ。パーマルをハンドに戻す。そして紫のダンテの効果、相手の手札を1枚墓地に送る。どれだ。真ん中だ。あ、ごめん、見せなきゃいけないねこれ。あ、そうやね。デルタ発見解決。解決して。そして紫ダンテの効果、手札3枚だ。真ん中だ。真ん中。はい、競泳のオータルチューナーですね。お邪魔カントリーの効果を発動。よかろう。手札のお邪魔カードを捨てて墓地のお邪魔モンスターを特殊召喚。再び蘇るお邪魔キング。さあ3枚塞いでもらおう。やってくれやがる。
3枚使えなくなった。オッケー。そしてレベル2 3体でオーバーレイ。レベルに3体だろ。現れろナンバーズ96ブラックミスト。ブラックミスト。そんなやつも出んのか。カントリーの効果で攻撃力が1000になっているぞ。おお。俺はこのままターンエンドだ。ピンチだ俺のターンドロー。しかしダメージを与えられていない。ユウト見せてくれ。ユウト入れる笑顔そしてミスったね。パーファレル持ってるもんね。持ってます。ブラックミストが邪魔だ。じゃあマジックカードディファレントディメーションリバイバルを発動。いいぞ。手札を1枚捨てる。そして除外エリアのモンスターを帰還させる。社長が使えそうなカードだな。わかる。じゃあサイレントブースを特殊。よかろそして捨てたパーファレルの効果発動。相手モンスターをエンドフェーズまで除外。除外だと。こいつを除外するぜ。ね、やろう。こうならないの。素材は持ちです。あやろう。エンド時までエンド島まで余計タチ悪いぞ。素材なく変えてくるから。帰ってくるわ。タチ悪いぞ。そしてじゃあ俺はもう一度マジックカードディファレントディメンションリバイバルを発動だ。よかろ手札を1枚捨てて除外エリアのモンスターを帰還させるぜ。ラスティローブ。じゃあレベル3 2体でオーバーレイ残ってるよな。おお最後ハンドメイツブレイクソード3体目。で飛び魔法はパラパラっとなります。オッケー。ブレイクソードは影分身の術が使えた。そしてブレイクソードの起動効果発動。これが一つそれでさあ対象はブレイクソードとカントリーカントリーよかろ破壊するぜ。でブレイクソードの効果を発動。持ちのファントムナイツを2体レベル4にして特殊召喚する。いいよ。グローブとダスティーローブ。よかろそしてレベル4となった2体でオーバーでこの後は闇属性しか出せないよっていうオッケー特殊召喚がこの2体でオーバーレイネットワークを構築。漆黒の闇より不存なる力に抗う反逆の牙今降臨せよ。ランク4ダークリベリオンエクシリスドラゴン。かっこいいぞ。ベーシックじゃないか。なんかカンカンに入ってたやつ。あー、わかるわかるわかった。カンカンに入ってたやつでトリーズンディッシャージってめっちゃ言いたいけどゼロなん痛いねで。そして素材の、ラゲットグローブで攻撃力は1000や3500。おいバカ。バトルだ反逆のライトニングディスオーベイン3500も食らうだと。3500のダメージだ。残り200じゃないか。笑顔キング。笑顔。そして俺の手札は1枚。バトル終わった。あ、もうバトル終わるいやまあ温情や。本当これでバンってできるけどまあそんなことは黙れってやつ。これが本当のデュエルの楽しみ方だ。やば。ナメプナメプって言われたら終わりやけど俺は舐めてない。ザッキーを舐めてなどいない。そうよ。ターンを終了。いやもう一盛り上がりあってこそよ。これエンド。よし、俺はこの手札1枚からが勝ってみせるぞ。さあ来い。俺のターンドロー。あ、エンド時これ持あってきてあ帰ってくるわ。で、ドロー。さて、なら一盛り上がりして散ってくれよ。強制転用発動。何貴様のリベリオンをもらい受ける。さあ、ただの100の素材なしのブラックミストとトライズディッシャージを使うのか50アップするのか50アップはしない。しないのか。バトルだライトニングディスオベイ。そうだ3500円。3400のダメージを受けろ。くわそしてそしてダウンエンド。俺のターンドロー。墓地には罠がいっぱい落ちている。じゃあ墓地のファントムホックブレードの効果発動。このカードを墓地から除外して墓地のファントムナイツ1体を特殊召喚する。あれよファントムナイツサイレントブーツ。そしてってうるせえけどいいぞフもァントムウィングの効果発動。このカードを墓地から除外して蘇生だファントムナイツをういいぞ。蘇生。もう好きなようにやれ。じゃあこのレベル3みたいでオーバーレイ貴様ブレイクソードを使い切ったのではないのか。使い切った。しかしユウトは新たなカードを手に入れた。それはナンバーズ47ナイトメアシャーク。貴様それはシャークのカードではないか。奪ったのさ。じゃあナイトメアシャークの効果発動。自分フィールドのモンスター1体選択してこのターンそいつはダイレクトアタックできる。
ダイレクトアタック。ダイレクトアタックできる。誰が俺の魂を破壊するか。今は俺の魂だ。いいのかなんもねえのか。なんもないに決まってるだろ。手札はゼロだ。ここで終わりだ。ナイトメアシャークでプレイヤーにダイレクトアタック。サメー。サメー。よっしゃ。超楽しかったぜ。ありがとうありがとうありがとう。楽しかった。欧米パクリエンド。やだ。ということでね、俺が今回はまあ環境って言ったらあれかもしれんけど、環境だろ。あれかもしれんじゃなくて環境だろ。ちゃんと流行ってる。まあいろいろ流行ってる歴史なんで。いやもう、MVP やろ。いやもうね。出たね。これを出すための構築にしてます。多分なんかお邪魔だったらそんなの使わねえだろとかこれ入れろよみたいなのとか多分あると思うんですけど、まあそれはね、俺らのオリジナリティやけど、それは。じゃあね、今回のもう最強カードはもうこれだ。ごめんごめんすごい。わけわからんけどこれだ。でじゃあここら辺で締めるか。こんな感じか。はい、今日は月いなかったですけど最後に言うんやね。最後に言うね。はい、月は喋らなかったわけではありません。そうです。じゃあね、次の動画でお会いしましょう。バイバーイ。